としましたよ。私はなぜかいつも人から謝られる。あのもしかして北幌高校だとしたらあっちです。 ありがとう。いつも謝られてばかりの私に笑ってありがとうと言ってくれた。あの日から風早くんは私の憧れです。優しい日だまりにチャイムがディレイする。頬を撫でる風、息吹は深くなってく。遠回りの涙、名前つけた明日。痛いな、聞いてもらいたいな。吉田さんと友達になりたい。あの子が自然に笑った時、なんかすごく嬉しかった。知ってる？友達ってね、気づいたらもうなってんの。あの時感じたあの気持ちが、そのまま大きくなった今のこの気持ちが、いつか君に届くだろうか。